それではガイダンスを始めたいと思います。で、今日やるタイトルはこれでありまして、2019年度論文は難しくない、で、論文作成力を身につけて初学者脱却っていう、ね、タイトルでやらせていただきたいと思っております。担当はレクセンに講師ベニシオ佐藤です。こんばんは。論文やるのは何年かぶりなんですよね。で、ゼミをやるっていうのが僕は何年ぶりかな、3年か4年ぶりかな、やるのが3年ぶりぐらいですか。で、3年前にやったのは昼間じゃなくって通常 の土日じゃない時にやったことがあってね、5人中3人ぐらい受かったんですよ。人数少なかったんだけど5人中3人受かったんですね。で、それ以降ずっとやっていなくって、ほぼ担当をずっとメインでやっていたっていう感じです。で、なんで今回やることになったのかというと、一つはまず体が空いたっていうのは一つです。いわゆる今2年目の講座やってるのは、僕アウフォンってやってるんで、あれはずっと収録しただけやってるんで、体がやっと空いたんですよ。じゃないと、いつもだったら土曜日終わった後、入門講座終わった後に水道橋に行ってってなるんで、できなかったんですね。で、それが今回はそうじゃなくなったんで、体が空いたんですよ。だから、今回やりましょうねってなったんですね。で、それともう一点が、ちょっと論文がかなりちょっと構成が変わってきたかなっていうか、形が変わってきたんですよ。で、これやってる方はご存知だろうけど、特に実はあまり昔と変わっていないっていうか、検事と変わっていないです。とりあえず回答を早く出してしまって、答え出して間違いなくって、ちょっと書けば良いっていう感じですかね。ただしいて言うと、条約との関係が出てくるようになったかなっていうのは否めませんね。で、これはもう昔から議論されていまして、条約を何とかして勉強させたいっていうところは特許庁サイドにあるんですね。それもあるんで、これからも多分その傾向は変わっていかないですよ。条約の知識を聞いてって、もうこれ一回議論したことがあってね、いわゆる特許法で条約まとめに聞いていいのかっていうところがあるんだけど、いいみたいですね。なんかそれ出してるんで、こういう感じで出てくるんでしょうね、来年度もね。で、それもあってってこともあるんだけど、ただ衣装とか商標になると、なんか数年前から少し変わってるでしょう。何気に答え出してっていうよりも、どやかた問題が出てくるんですね。何を聞いてんのかなってことです。で、今年の問題ちょっと出てるかなと思うんですけど、見ていただくと、衣装商標ですけど、衣装をですね、まずね、衣装ですけど、今年の問題は、これか。29年度が、衣装法の物品っていうやつですね。これを通ってきたということですね。で、それから、画像の保護って書いてあるものも、出てきましたよね。画像の保護ね。それからもう一つが、これ載ってないのか、今年出たのが、1位の衣装ってやつかな、一つの衣装っていうのが聞かれておりまして、これから改正しようと思っているのがまさに聞かれているわけでしょ。多分パブコメ見ていますよね。で、私はね、大体知ってました。ああいうふうになるだろうってことは知っていたんで、まさか出るかなと思っていましたけど、一つの衣装といったら、あ、それで出たんだなと思ったんですね。多分即応会の時に一番最後に言ってると思います。こういう目的で多分出たんではないでしょうかって言ってるかと思うんですけど、一生ね。となると来年は多分関連出てくると思いますよ。関連が相当変わる予定でありますので。ただそうなると、バリエーションのって言っていたのが果たして言えるかなっていうところが実はあります。関連の関連認めると言ってるわけでしょ。で、さらに言うならば、今ある時期をもっと超えても関連書出せるようになってしまって、これ業界の多分要請なんですけどね、なってしまってるんで、それをどう聞いてくるかなっていうところはあるかと思います。おそらくそれは予想問題になるかなと思うんですけどね。あと商標関係は、今年いたのは、これ間違わないと思うんだけど、実務で言うところ の MM6 ってよく言ってるやつです。いわゆる国際事務局に対して限定をかけてっていうのが出てしまったんだけど、これ担当で昔出たことが何度もあるんですね。平成15年18年と出ておりますんで、昔からやってる方は知らない人はいないと思うんですよ。あとは口実でも聞いたかな、確かあったと思うんですよ、そこのところってね。それを知ってるかっていうところなんですけど、そういう問題が出てしまってってなると、なかなか今まで通りやっていて受かるかというと、受かんないかもねっていう感じがしたんですね。で、ちょっとこれ見てもらいたいんですけど、レジュメ今日書いてきたんです。で、論文式試験は難しいかと、多分ね、合格体験結果を見ると、必ず論文式試験が一番難しかったって書いてあると思うんですよ。正確に言うと、これ9試験はってことだと思います。9
旧試験はローム式試験が難しかったんですよ。まあ、丸暗記しなかったら受からない試験だったんで、全部暗記してるんですよ。暗記していて、いかにうまく書けるかっていうか、ペーストできるかっていうのが勝負の分かれ目だったんで、相当暗記力が良くって、完全にコピペができなかったら受からない試験だったんですよ。でそういった意味では難しかったかなと思います。でそれがだんだん変わってきたのが、僕の受けた平成8年になると少し変わってきましてね、一体これ何を聞いてるのかってバクとした問題が出るようになったんですよ。事例的になってきたのがそのぐらいからでありまして、ただ今みたいに細かくはないです。ただだんだんと今の試験ってそっちに近くなってきたのでって話になりますね。で旧試験は難しかったかって書いてあるんだけど、難しかったです。だって素点採点ですから、素点で60点だからね、平準標準点で54点ではないんですよ。素点60点で全て合算します。合算して上から 3% を取るっていう試験だったのね。で選択も全て合算します。でそれで合算した上から 3% 取っていくんで、文系は特に受かりがたかったんですよ当時って。ご存知のように民法とか憲法とか、僕が取ったのは憲法と行政法と刑訴だったけど、なかなかね、いろいろ司法試験とかやっていたとしてもよ、80とか90ってやっぱ取れないよね。取ろうと思ってもよくても70点とかそんなもんですよ。だから60点から上10点ぐらいしか取れませんので、どっちかというとこっちの一般科目ってやつ、誰でも取る科目についてはできれば加点主義で書いていったもんなんです、旧試験って。じゃないとなかなか文系取れなかったもんなんで、そういう指導を受けていったんです当時はね。だからこれは難しかったと思いますよ。で書いてある通り、素点採点で現在の選択科目にすごく似てるんですよ。で選択科目って何パーセント受かってるかご存知ですかね。民法でだいたい 10% 程度でしょ。で理科1とか理科2とかってなると、確かに調べたら30人中1人とかね2人とかっていう試験なんですよ、合格通過率って。ですごく難しいのね。だから他の試験取ってしまって免除を取ろうねっていう人が結構いらっしゃるでしょ。間違いではないと思います、取ることについては全然、それはそれで制度としてあるんだから全然いいと思うんだけど、なかなか難しいねっていう試験になってるわけね。でそれが昔の素点採点だったわけですよ。で結構難しかったのね。あと問題が極めて抽象的でした。ここに書いてあるように今年の衣装とか商標とかに近いような問題がたくさんたくさん出ていたわけですよ当時ね。何を書いてよいのかなと、よく事案で出ますよね、衣装の3条1項と3条2項の関係について論ぜよみたいなですね。で括弧っていうところについて論じなさいっていう判決、判決含めて書かせる問題が出たわけですよ平成9年って。あんな問題ばっかしなんで、何を書いていいのかなっていうのが分からないと書けないよね。あとご自分の意見の見解を示すっていう試験だったんですよ。でそれに近く少し最近は変わってきたのかなっていうところ一つね。あと休止は毎年毎年担当式試験を受けた方が受けるんで、そうなっちゃうと担当のボーダー8割だったんですよ。毎年毎年受けますんでね。でその方が論文受けるっていう試験だったんで、一応担当は完璧な方が受けてるんですよ。となると結構難しかったっていうのは論文ね。じゃあ最近どうですかというと、現在はここに書いてあるように素点採点ではないです。偏差値で一応54で通過することになってるわけでしょ。54多分素点だと40数点だと思いますよ。40数点で受かるんで、真ん中よりちょっと上かな、受験者の論文受験者の真ん中よりちょっと上で多分受かると思います。全部それたら受かる試験なんで、そんなに難しくはないですよ。昔はそうじゃなくてってなるんで、いかにこうまとめて書くかっていうところはポイントだったけど、今はいかに落ちない答案を書くかが一番ポイントではないのかなって思っています。それ書いてあるところなんだけどね。あと今に書いてあるように、担当知識がしっかりしていればなんとか特実は書けますね。ともかく特実は、ただ衣装商標はちょっと違うので、受験予備校で難しいのは多分衣装商標でしょう。解説ってないしは指導って、これ難しいのね。なかなか求心に似ています、どっちかというと。で特許はどっちかというと担当に近いのでってなるんで、いかに早く読んで正確に答え書いてってなるんで、担当ちゃんとまずやってもらいたいかなっていうのは本当のところです。でそれで間違いなかったら多分受かるかなっていうのは特実の試験だと思うんですね。で僕はだから担当についてはちゃんとまずやってることが前提だと思ってますんで、それはやっていますよね。担当免除の方もしっかりやって、あるいはそうじゃない方もやっぱ担当はちゃんとやってもらいたいわけですよ。で
もし分からなかったらそれは教えますから、担当はこうでこうでってことはやりますんで、まあ、それやらなかったら受からないからね、択一って、うん、であとここに書いてあるように、今の試験で項目落ちがないテンプレートの答案って好まれますよね。でこれは私は指定はしていないです。テンプレートの答案ってないとやっぱし困るだろうねってあると思うんですよ。ただテンプレートの答案書くとまずいっていうのが去年の問題だったかなと思うんですね。と去年の一章かな、この問題でやりましたね、うん、ちょっと長いやつだけど2問目なんだけど、簡単に言うと今権利行使受けてるんだって書いてるんですよ。権利行使というか警告を受けてるんだっていう状況なんだよね。でこの場合あなたは何をどういう措置を取りますかって簡単に言えば書いてあります。で衣装だったら何を書くかというと、類似関係について多分問わせる問題ってほとんどないですよね。だって物品の形状こうであって、それから形がこうであってって絵に描いてるわけではないので、もし言うんだったら部分衣装だったら書かせるかもしれないけど、それ以外これ分かりませんから。そうなっちゃうと手話公弁ですよ、書くのって。29条と29条の2でしょ。でそれだけでいいんですかっていうと、これよく見るとこれ最低点が60点もあるわけですよ。で私重視しているのは配点です。この項目は何点で、この項目は何点でっていうところが分からないと試験で受からないんですよ。でその通り配点に従って書くんです。でそれをもし分からないと、例えばこの一章の1問目物品、これ20点の配点しかないでしょう。これ上場に書く人いるんですよ。書ける人になればなるほどね。でそこで40点とか50点使っちゃうと、これバランス絶対崩します。受からないんだよね、そういう答案って。どんなに知識があっても受からないですよ。あればあるほど落ちるっていうのはそういう方のことを言うのね、うん、で60点もあって、じゃあ29条と29条2だけで終わると思いますかね。要件書いて当てはめやって受かるかなっていうと、ちょっとやっぱしこれだと項目が足りないですよ。でなんでそうなっちゃったかっていうと、これよく見るとここに書いてあって、なおってやつね、なお衣装法の適用関係に限って権利行使の制限、準則104条の3は考慮しないものとしますって書いてあるわけね。でそうなると、いやそうなるとこれ無効審判と104条の3セットでありますんで、無効審判って書かなくても良いんだよなって頭にいっちゃうんですよ、テンプレートの答案って。でも配点上どうかなってまず考えますよね。そこはね、2つでいいかっていうと、どう考えても違うに決まってるでしょう。配点上少ないってことになりますからね。かつ状況から言うと、これ警告状態ですよ。警告状態で104条の3ってこれ訴訟の抗弁でしょ。で無効審判書かないってことはないと思うんだよね。であとはいかにまとめるかっていうところになるのかなと思うんだけど、29条と29条の2だけ書いて、あと無効審判書いて、あとどうまとめていってストーリーを作るかなっていうところがこれポイントになるのがこの年の答案だったのね。でそれが書けない人は多分落ちたんだと思います。でほとんどの方の答案見ると、無効審判書いてない方の答案ってほぼ落ちていますよ。やっぱし項目落ちが大きいってこと、それは配点が読めなかったってことになります。配点読めないと落ちるってことになるからね。だから現在どうですかというと、まず項目落ちがないこと、これ担当やれば多分解けれると思うんですよ。あともう一個は配点がちゃんと読めること、配点通り書くんです。でそうすると縛りがかかるでしょう。当然これはこうでこうでって読めますん で何個項目書いて何個書かなくってってこれ書かないとやっぱしダメだと思うんですね。適当に書いてはダメなんだよ ね、 これね。そして現在の試験って一応書いたんですけど、ちょっと書いたけど、現在の試験はここに書いてある通り、予備校の問題もしをわざと外す傾向は強いって私書いてあるんです。だと思いますよ。予備校のね、もしとかわざと外してるんですよ。今年なんかそれでしょ多分。3条2項についてあなたはどう考えるんですか、なんか考えたこと多分ないと思うんですよ。で審査基準変わったねってのは多分知ってると思います。でこれ分かんなかったらもう終わるんで、3条2項が厳格性がなくなったってことは分からないとこれまず無理ですよね。で昔は厳格だったんだってことも分かってないとダメでしょ。で論じるんだったら、なぜ厳格だったんですかってまず書けなかったらいけないですよね。そこからスタートしますよね、書くなら。これ論じる系の論文ってそう書くんで、なぜ厳格だったんですかね、そもそも論ね。適用厳格なんでしょ、もともとは誰でも使用できるのが3条1項覚悟なんでしょ。
でも特定の個人に独占権を与えちゃうと、それが確か使用できなくなっちゃうんでしょ。となると、例外なんで、適用って厳格にやるべきだって当然なりますよね。マークも同一、それから色も同一、指定商品とも同一ってやっていたのが現状ですよ。しかし、裁判例含めて変わってきたんだよね。だんだんとね。もし厳格に無視しちゃうと、ほぼほぼ三条離行って適用ない白状記になっちゃうんだね。で、そのことを書いて書けばよかったんだと思います。で、いかにストーリー書いて書けるかっていうところが、ある程度問題ってこれポイントになるわけですよ。だから、問題によっても違うっていう感じがするのね。特許系は担当に近いですよ。今まで通りでいいと思うのね。で、その一方で、日常商標どうですかというと、ここに書いてある通り、予備校の問題わざと外す傾向強いです。作ってる方が多分そういう傾向強いのかなっていう感じがしますね。わざと外してるっていう感じが強いです。全然当たっていないでしょ。だって。まあ、九死に近いっていうか、なんだろうね。わざと外してるってことかな。予備校で読めないっていうことなんですよ。で、だからゼミやるんですよ。で、なぜかというと、もし東連でこれやってしまうと、採点基準書いて、皆さんに返しますよね。でも本試験でそれがないから作れるわけですよ。いかようにも。わざと返す必要性ないから。A か B か C でいいわけね。あと B っていうところだけ一生懸命見るのね。で、人数に合わせて調整するってやってるはずなんですよ。絶対に。あと、エクテンマートを適当につけてる。適当って言う経験をつけてれば良いわけでしょ。で、そういう傾向強いので、なかなか予備校とは合致しないのかなって思っちゃいます。予備校のやっぱしやつは、ほぼほぼ旧過去問をちょっといじってるってイメージね。その程度で終わっちゃうんですよ。でも、それは、講座じゃなくて、東連でってなったら分かりますよ。でも、ゼミだったら別にそれは関係ないのでっていうところあるんで、それをやろうかなって思ったわけです。で、あとですね、あと、判例問題ってあるけど、判例問題も出てるんだけど、ただ判例直ではないんだよね。今年の三条理工も判例直ではないでしょ。言ってみたら、そういう判例があったのでっていう前提があれば書けますねって言ってるだけですよ。昔は本当にコピペですよ、判例の。コピペ。でもそういう傾向はもうやめたいと思ってるんだよね、試験員の方も。さすがに、なんだろう。全く何も読んでこない方で、適当にテンプレートと何だけでやってしまう人は排除したいわけですよ。できれば考える方を受からせたいと。判例についてもちゃんと分かってる人を受からせたいと。いわゆるテンプレートで書いてしまって、かつ、何だろう、あと判例の、流れとか判例のその文言だけ知ってるだけの人って落としたいってことは明明なのね。それがずっと続いてると思います、問題としてはね。で、そうなるとなかなか難しいかなと。だと、これ書いてあるけど、昨年の商標ってあるよね。いわゆる Emax ってよく言うんですけど、本当にあれ Emax が出たんですか？違うでしょ。Emax は折衷の見解ですよ。最高裁とった Emax って事件は。折衷の見解でありまして、あれはまず問題の素材を書いて、是とする立場、非とする立場、論じてくれませんかってなってませんでした。であるならば、もし判例の立場を書くなら是も非もないですよ。最高裁が言ってるんだから、そのままって話になっちゃいます。そこは考え方を聞いてるんだね。極端な考え方、こういう考え、 A があって B があってと。で、真ん中取ったのが Emax っていう事件です。あれ3説あるんですよ、昔からあったんで。それを聞いてるだけなのね。 A と B を聞いてるんで、真ん中のいわゆる最高裁が取った見解を聞いてるわけではないです。で、そういった意味では判例知っていても受かんないわけですよ。知識を試してるんじゃなくて、考え方を聞いてるっていう、今試験に変わってしまったのが、意匠とか商標ですね。分かってますかっていうのを聞いてます。でですね、次って見てもらいたいんですけど、で、まず担当知識は万全であることって言ってるんだけど、これが全くないと、これはダメですね。で、万年受験生はこの点が甘いんですよ。担当知識は万全ではないんですよ。だからかかるんです。何年も何年もかかるわけね。で、一回担当免除を取ってしまうと、また甘くなってしまって、次やらないんだよね。で、論文に臨むんですよ。どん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 落ちていきますから。で、一番いいのは担当受かって、その年受かることね。それ次はっていうと、担当受かって翌年で受かること。で、一番やばいのは担当受かって翌々年ってなると、やっぱ相当知識落ちますからね。やってるんならですよ、担当の勉強って。でも一回受かっちゃうと、やっぱ人間だからやらないんじゃないですか、受かったことに関しては。どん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 忘れていってしまって、
まずいっていう状況にこれ絶対なるんだよね。で、来年ではまだいいですよ。なぜかというと、改正がそんなにないから、そこまで。で、再来年試験になるとどうなるかって大体分かりますよね。2章はパブコメ出てるのはご存知の通りね。ってありますんで、パブコメの多分集客っていうか、あれが終わった段階で新法は多分出てきますよ、間違いなく。で、あとは施行期日がいつからってことでなるだけの話であって、来年多分7月かそこらでもうなっちゃうんじゃないですか、国会に出すんじゃないですか。で、あとはいつから施行するかってことは決まるだけなので、そうなると再来年の試験は医師法大改正で臨むって話になりますよ。だから画像とか物品とか一つの医師法って聞いたんではないの、今年の試験って。おそらくそういう傾向になってるわけですよ。だからできれば担当受かってないんだったら、担当は来年に受かないと知らないですよと言ってるのはその通りなのね。で、今年はたくさん受かった、620受かったわけね。でも採点できる最大限は何つうか知ってますよね。大体1000つです。だって公立も筆記日って決まってるから、3日と言ってるけど、これ撤退日で3日なんで、大体2日でしょ。200から250しか採点はできないわけですよ、公立試験って。で、それに見合った人しか合格させませんので、今年も多分200から250でしょう、多分論文って。で、そこから抜けた数しか担当は補充しないってことね、簡単に言っちゃうと。300前後でしょ。となるとパーセンテージ何パーセントになりますかね。今年は20%、前の年は8%、9%か、9%になるんで、10%からそのくらいじゃないですか、担当って。そんなに簡単ではないと思いますよ、担当式試験って。なめてると落ちますということです。担当式試験はね、簡単ではないので、択一って。で、択一がまず万全じゃないと、ともかく論文書けませんので、まずこれは完璧にないとダメなんだよねってことで、これはちゃんとゼミで試します、どのくらいできてるかってことですね。それから担当知識は万全でも答案書けないです、書けないって人がいるのね。これ確かにそうでしょう。で、私はじゃあ書けたんですかというと、この試験の時はもう書けました、すぐ。それは前やってたっていう試験があったから書けたんですよ。じゃあね、とその前の試験の時っていきなり書けたんですかというと、書けなかったですね、やっぱね、そんなに簡単には。大学卒ですぐ書けたか、大学の時書けたかっていうと書けなかったですね。で、当時やっていたのがレクサス司法試験の講座を受けてましたけど、 C 型トーレンだったんですよ。多分もう知らないですね、古すぎちゃってね。 C 型トーレン、 CBA って言って、 C が一番優しくって、 B が真ん中で A が一番難しいんですよ。で、 C 型トーレンで何をやるかというと、2つまず喋るんですよ、先生が。で、来週こういう問題が出るって喋るんですよ。で、覚えてこいって言うんですよ。で、覚えてくるんだけど、1問だけ出して、同じ問題出さないんです、ちょっと変えるんです、ちょっと変えるの。で、ちょっと変えたところ気づかないと失敗するわけですよ。で、それをやろうと思ったのね。で、そうしないと多分型が作れないというかね、書けないと思うんですよ。で、本当に間違ったところって、違ったところが気づくかっていうところが一番ポイントね。担当もそうでしょう。なんとなく似てる問題だと丸ってやっちゃう傾向ないですか、なんとなくパターン認識でやっちゃってるんだよね。で、それをわざと変えてのね、ちょこっと。で、それちょこっと変えたところを気づきますかと。で、答えが真逆になるように作ってます、わざと今回全部で。2通一応説明はしますけど、1問だけ一応解説し、解説に1問だけ書いてもらってって思ってます。で、採点しようかなと思ってるんですけどね。で、それをやりたいわけですよ。で、この講座で目指すものは何ですかというと、ここに書いてある通り、旧司法試験の C 型トーレンと同じことをやりたいと思ってるんです、当時の。それはさっき言った通りのやつね。簡単に私書けたわけではないので、弁理士は書けました、それは前やってたっていう経験があるからだと思います。ただその前考えちゃうと、書けたかなっていうと書けなかったんだよね。担当はなんとか自分で自学でもできたのかなっていう感じがしますけどね。2問言った後にできたかなっていうところあるんだけど、論文はっていうとやっぱし書けなかったですよ。弁理士は書けたんだけどね、それはもともとやっていたからですっていうだけですよ。で、何をやったかっていうと、さっき言った通りのことをやったんですよ。 C 型トーレンっていうのを受けて、前に全部先生が全部しゃべるんですよ。ただ同じものを書いたって意味が全くないではないですか、同じものを書いたってね。で、前のその私やっていたゼミっていうのは、5人中3人受かったと言いましたよね。あれは問題まず渡すんです、その時渡して、満点の答案を書いてこいって言うんですよ。で、どのくらい書いてきたのかなって見て採点してたんですよ。
で、これはダメダメダメじゃないって言ってやっていたんですけど、あれはそれで良かったのかなと思ったよね。だから同じものを見て同じものを書いたって意味が全くなくってっていうのはあります。で、当時はさっきやっていた HBS って言ってたんですけど、そのゼミは問題だけ渡して書いてこいってやつです。で、全部で議論させるんですね。この答案どこが良くってどこが悪くってなんでこうなったのかってところをやっていました。で、合格率はだから5人中3人だから6割ですか。で、大体2年目で受かってますよ、皆さん。そこで2年目で受かっていたっていうことばっかしたんで、あとは担当だけ受かった人が1人いたのかな。で、受かりましたんで、それはそれでって思うんだけど、今回そうじゃなくって、初心者とか対象にもやってるんで、今回は私がまず喋った後でちゃんと書けます、少し違った問題してるんで分かって気づきますかっていうふうにしてます。シートに近いっていう感じですね。まあ QC やってる方は多分シートっていうとなんとなく分かるかなと思うんだけど、シートに近い感じです。で、それで分かりますかってことですね。はい。で、講座の進行はっていうと、7番に書いてある通りでありまして、ね、まず一番最初の時にこれ問題の説明だけします。第1週って2問説明します。で、翌週に書いてもらいます。で、書いてもらう問題はそれだけの1問どっかで、1問だけです。1問なんだけどちょっと違ってます。で、ちょっと違ってるところに気づくかっていうところがまずポイントね。で、書いても多分違うんですよ、ちょこっと気づくかと。で、それでもちゃんと書けるかっていうところね。あと、配点ちゃんと読んでるかと。説明せよ全部論理上に書いていたりしてるんで、配点もちゃんと読めるかってことも、それは見てもらいたいです。で、翌週生が1問書いてもらって、採点は私が採点します。で、ちょうど今の試験って大体私と同じぐらいの年代のはずです。合格して大体20年、私も20年経ってるんで、約20、今年21年目なので、大体そんな感じですかね。実際の採点が変わらないと思いますよ、見方としては。で、素点で採点します。いわゆる標準点ではなくて、人数これしかいないから、標準点出せないではないですか。素点です。素点だったら何点かなと。で、HBS もそれでやりました。いい時は80点とか90点つけました。で、悪い人は30点とか20点簡単につけました。で、それでいいと思ってるんですね、素点じゃないとわからないですから。で、素点で平均的に60点ぐらい取れるんだったら何回受けても受かりますよ、ロームシー試験って。で、そうなってもらいたいのね、できれば。偏差値で54じゃなくって、素点で60点ぐらい取れるっていう力をつけてもらいたいなっていうのが本当のところです。それをずっと繰り返していくんだよって思ってましたね。で、旧試験ってこんな感じですよね。考えるってもんだね。これ載ってるかと思いますけど、これ私受けた年ってこの問題が1章2問出たんですよ。なんとなく分かります？2章法3条1項、3条1項の規定と2項の規定の関係について、特に括弧書きの規定の意味するところについて論じると書いてあるね。論述してこれで100点です。で、当時は3000文字なんで、今の1.5倍書きます。3000文字です。僕の時までが今の紙ではないんです。 B5 の10枚綴じです。だから3000字書きます。今2000文字ですね、書いて。で、3000字これ書けますかね、論じるんですよ。これ2つ判決があってってなっていて、その2つの判決のものを書いて、私はどっちが妥当だと考えるかってことを最後書くんだよね。自分の見解書くんです。で、それがこの第1問です。帽子事件と加藤ホースって事件知らないとこれ書けないので、知っていた上で自分の見解こっちを是とするってことを書くんです。で、理由はなぜかって書くんです。これ旧試ですね、旧試験、旧試験。ただもう1個ね、これもう今なくなっちゃったけど、類似賞っていうのは昔はあったでしょ。今回の関連賞ってこれに近くなるね。だって、もともとは同時期に創作されたバリエーションと言っていたんで、あれはいつ出願だったっけ。昔は出願日同日だったのね、同日と。じゃなかったら同時期に創作されたバリエーションでも何でもないではないですか。でも、そうなると大変だったんでしょ。超型は一言も書いてないよ。本当は超は大変なんだろうけど、出願には大変だって書いてありますよ。すべて同じ日に出さなきゃいけないんで、出願の負担が大きいと書いてありますよ。で、そこでどうなってるんですかというと、出願から甲号発行日まで出せますって話になったんでしょ。だ、9条以降、9条以降の特例になったんだってなるんだけど、今度はその後も出せるようになったのね、変えようとしてるわけですよ。となると、昔あった類似事象の復活に近いのね。同時期のバリエーションってどこに行ってしまったのかっていう感じは
しなくはないですかね。とかね、まあ、立法担当官どう考えてるかちょっと分かりませんけど、そこ独自の効力って認めないのかもしれないし、分かんないけど、そこはね分からないけど、ただこの問題ってなかなか面白いですよ。類似衣装の衣装権の効力の及ぶ範囲に関し、本衣装の衣装権の効力の及ぶ範囲に属さない類似衣装の衣装権独自の効力の及ぶ範囲の有無って書いてあるんで、独自の効力あるかどうか言ってくれませんかってあるよね、これね。ある説はあるんでしょ、ある説はないっていう見解ありますよね。両説知ってなきゃいけないよね。じゃあその際に登録要件でどうやって見るんですかって当然あるわけですよ。これを書くんですよ。いわゆる独自の効力がないっていうんだったら、いや3条とか5条って独自に見る必要性は全くないんですよ。本衣装と類似関係であれば設定登録になりますっていうのが、いわゆる確認説っていう見解ね。だから独自の効力がないんだっていう立場に立ちます。でその一方で結果確証説っていう見解取るんであるならば、全部これ見るんだよね。見るから独自の効力があるんだ。でそれはどこに読むんだっていうのを書くんです。でそうなれば3センチ書けるわけですよ。でこういうのが昔考える問題であって、今の試験ってこれに近くないですか。なんとなく今回の3条2項の問題点とかすごく近しいのね。何聞いてるのかなと、どうやって書くのかなっていう表現問題です。そこに近しいのでやろうかなと思ったわけですよ。でアホもやろうかなと思ったのは、今アホから試験出るじゃないですか。であれが読める方ってあまりいないのね、なかなか。で残念なことに私たちの頃よりも読みにくいです、正直言っちゃうと。私たちの時には国内法の改正があったんで効果あったんだってちゃんと書いてあるわけですよ。でも今違うよね、条約がこうなったんで変わったって書いてあるだけなんですよ。で本質がもう抜けちゃってるのね、本当ね。だから分かんなくなっちゃったんだよ、そういった意味では。でそれもあったんで青本やろうかなと思ってやってるわけね、今やってるわけなんですけど、まあ、あれはあれでいいんですけどね。からこの問題もそうだよね。今こんなの出ますかね。でも出そうじゃない。類似する一章の判断の手法についてのびと書いてるね。類似判断ってどうやって判断するんですかと、述べてくれませんか。述べろだから簡単に書くんですよ、簡単に。この時は平成10年なんで今の答案と同じ形になってます。2000文字です。ここからは述べ、また衣装の創作自治体を置いた場合と、創作自治体を置いた場合と衣装にかかる物品の混同自治体を置いた場合って書いてあるから、創作説 VS 混同説なんでしょ。その判断の是非について論じるんだよね。どっちが妥当かってことを書かなきゃいかんのよ、自分だったら。でどうやって2000字でまとめて書くのかなってことは、これポイントでしょ。さらに類似する衣装の判断の仕様について述べと書いてあるんだから、これ簡単に書くんだよね。で2000字書かなかったらいかんって話になるんで、相当大変ですよこれ。まとめちゃうとどう書いていってどうまとめるかっていうのが結構難しくないですか。こういう試験に変わってきたのね、だんだんと。衣装まさにこういう試験でしょ今。なんとなくね、抽象的であってよくわからんなっていう試験に変わってきてしまったわけですよ。で、まあ、今年の衣装はこっちだよね。衣装法において一つの衣装として認められるものは、元々ものを衣装法2条との関係について説明してくれませんかって書いてあるよね。ここね、一つの衣装と。これから一つの衣装じゃなくって連関する出願については出せるってことに変える予定なんだよね。物品関係なくね、いわゆる全体衣装とか部分とか部品とか全部取ろうとしてるわけよ、一出願で。まあ便宜だよね。まあ多分企業の方からせつかれてやったんでしょうね、多分それはね。でそれとの関係でどう考えるんですかと。2条1項っていう条文を見て、1条1願ってこれ読めますかね、一物品の一形態ごとって読めますかねっていうと、多分読めないんですよ。そこは読めない。で9法99法はそうは書いてなかったのね。工業上応用すべき衣装は 物品はって書いてあるかな、衣装はと書いてあるのね。だから一衣装一物品であまり関係なかったんですよ、旧法って。で国際的にはそっちが潮流なのね。日本がどっちかというと遅れてるって感じです。昭和30年立法によって変わってしまったんだね。で7条関係も別に一衣装一質感とは明確に書いてるわけではないんですよ。いわゆるあれは審査基準でそうなってるだけでしょ、僕はね。でそれをどう考えるんですかってことを書いてくれませんかっていう問いではないんですかね、この問題って。なかなか難しいと思うんですよ、書くときって、うん。で世界の潮流から言うと遅れてるってことね。ロカルの協定は何個まで書けるんでしたっけ。一つは100個まで書いていいんだよね、世界潮流から言うならば。これは習ったことあるでしょう、
そうすると、いや、日本で遅れてるんだよなと、このままでいいのかなってことを多分想起して各問題だったんじゃないのかなと思いますよ、本当のところはね。で、あるいは下の問題ね、この問題。この問題もこれ何書くのかなっていうと、なかなかこれ難しいですよね、書き方がね。ここね、ですね、どこにも問題がありますかね、これ。乙は衣装炉について多様な質感の対応で保護することを検討している。また今後製造販売する衣装衣を利用した椅子とテーブルの衣装について独占、ね、製造販売したと考え、そのための対策を検討している。でまず書いてあるよね。だからここが大なんでしょ、大って。ここに着眼するんですよね。ここ乙が衣装炉について多様な質感の対応で保護することを検討しているんでしょう。で、何をしたいんですかと言ったら、衣を利用した椅子とテーブルについて独占販売権を取りたいんだよね。だから書くんだったら、衣装、衣を利用した椅子とテーブルについて製造販売等について独占権を取得するためには、衣装炉についてこういう対応で出願しなければいけませんとまず書くんだよね。書くんだら、オウム返しの原則ではないですか。そうなりません？これ見ると、これが問いでしょ。これ聞いてるのはここですよ。何度も言ってるように、ここね、衣装を利用した椅子とテーブルについての独占販売権を取りたいと考えてるんだよね。そのためには衣装についてこういう対応を取らなかったらいけませんと言って書ければ、パチッと決まるんで、そこから書けばいいんですよ。で、こういう対応で出願しちゃってしまった時に権利取れるかどうかって一つ一つ検討するんでしょう。で、取れませんっていうんだったらどうするんですかってことになってるんじゃないの。ライセンスをもらうとか譲渡してもらうとかってことを書くんではなかったんですか。まあ、それが大なんだけど、書き方の問題ですよ。で、修士とかね、司法試験やってる方はお分かりだと思いますけど、オウム返しってこれやるんだよね、よくよく。昔の試験もそうでしたよ。一行レジもそうだね。信法性とあって、信法性とは絶対書くよね、オウム返し。これも似てますよ。この衣装、衣につい、衣を利用した椅子とテーブルについての独占排他権を取るためには、どれについて以下の対応で出願すべきと考えるんだと言って書くんだね、パチッと。で、いろんな対応を書いていって、取れる取れないと書いていって、結果的にじゃあ取れない場合についてはこれさらに書いてるね。ここだよね。オスが取り入る出願対応をすべて示し、だからローに出願するんでしょ、示し、それの効果について説明せよ、合わせて各質が対応の登録の可否を理事長に説明してくれませんかと言って、まあ、取れませんっていう場合あるわけだよね。で、そういう場合について何をするんですかってさらに書いてあるんじゃなかったっけ。これ見るとね、まあ、それはちゃんと分かってるかってことを聞いてる問題ではないの。書き出しのこれ問題なんですよ。書き出しがもし決まらないと適当になりますよ、書くときで。絶対におそらく書き出しね。で、商標もそうね。今年も商標もそんな感じが、しっていうのが結構ありましたね、商標ね。三条二項のところね、あれも書き出しが問題なんですよ、スタートが。で、休止ってそこがポイントでありましたね。それに近い問題が最近出てきたんだっていうところですね。だからそれも含めてちょっとやりたいなと思ったわけです。で、講座ではだからできないので、いわゆる自分で再転生できる限界ってあるではないですか。もし講座でやってしまって、まあ、実践答練でもいいですよ、やってしまった場合っていろんな人が採点しますよね。となると採点ができるような問題を作るしかないわけですよ。でも本試験の場合ってもちろんいろんな方が採点しますよ。採点するんだけど、一番予備校と違う点は何かというと、返さなくていいんだよね、返さなくてね。で、開いた場合にちょっともう一回再採点するってことになってるらしいんだけど、だけど返さなくていいんでしょ。で、よければいかようにも採点できるわけですよ、そこは。だから自分で採点できる母数しか僕は募集したくないんですよ、数的にはね。じゃないと採点できないから、他の方に採点してもらってもしょうがないんで、自分で採点したいんですよ。どんなふうに書いてあるのかなと、他の人と比較してどうなのかなって見てみたいんですよ。で、それでやっていくっていうのがこのゼミというか講座になるのかなと思ってます。で、やるのは日曜日じゃなくて土曜日にやるんだよね。土曜日にやって、昼間に私空き巣やってるんで、終わった後にやるんですけど、だから最初にまず皆さんに先週話した問題についてのどれか1問絶対出しますので、ちょっと変えたものについて書いていただきます。で、書いてもらって違いちゃんと分かるかなってまずやってもらいたいのね。で、
本当に分かっていれば書けるだろうし、分かってなかったら書けないだろうしって多分なると思うんですよ。で、あとは自分で採点しますんで、この答案は良かった、悪かったって多分言います。で、そういう感じでやっていこうっていうのがこの講座の売りかなと思いますね。だから、なんだろうな、なかなか論文書けませんって人は多分そこなのかなと思ってます。形が多分分からないのかなと思うんですよ。形。ただテンプレートは私は否定はしないけど、あの通りってなると大変ですよ。今2000字しかないでしょ。じゃあこの要件はというと全部1、2、3、4って当てはめるんですかね。それやってしまうだけで多分時間いっちゃいますよ。書けないと、時間的に特に特許ね、書けないで終わってしまうので、それはある程度この部分は重要だから、これは満たしていて、これはいらないって、この点は満たしているから、この点だけ私は検討しますって書くのも勇気ね、なんですよ論文って。じゃないととてもじゃないけど時間っていうのがあるんで、時間有限でしょ。その中理科にちゃんと書いて点数取るかっていうところがポイントになりますんで、まあ、それをやっていこうかなって思ってます。だから目指すのは何だろうな、落ちない答案っていうのは一つだし、できれば素点で60点は取りたいよなと思ってますね。素点60で昔の基準ですよ。素点60って素点80とかっていうのはちょっとこれやりすぎなんで、素点60ですよ。60素点60取れば絶対落ちないですよ。多分トップレベルで合格すると思います。素点60ならば、今標準点54でしょ。だいたい47から8ぐらいですよ、おそらく素点だったら。で素点60取るっていうことをまず考えてるんで、そのためには何をやるかっていうところを含めてやっていこうかなと思っています。で一応パンフレット配ってると思うんですね。やり方はそこに書いてある通りでありまして、第一週目は私がずっと喋ります。2問分で簡単な問題です、すごく。で回答も配ります、回答も配ります。でも実際上書くのはその問題ではないです。ちょっと加えたものを書いていただきます。でそれにちゃんと気づくかってですね。だ実際上もらった問題があって、その問題の中に全部赤入れてるんで、そこのところで全部黒くしちゃって出してますね。出すっていうことにしてます。で翌週採点って全部書いてきて、採点して返すつもりです。でこれなかったらメスネットで受けて決まってもらっても結構です。翌週かなんか2週間くらい、これ何週間か見れるんでしょ。翌週かなんか見れるんでしょ。2日間が見れるんでしょ。見れて、でその後もし出すんだったらいつ出してもらっても結構です。採点差し上げます。差し出します。で土曜か日曜は絶対いるんで、どっちかの時に返してって言ったら返します。その時に公表してくれって言ったら公表します。この点はこれは悪かった、良かったってことで説明します。でそれでやっていくのがこのゼミだって話になるんで、それに共感できる方はぜひ来てくださいってことですね、はい。まあ、そんな形でやっていこうかなっていうのがこのゼミになりますんで、なかなか点数が伸びない方ね、あるいは論文書いたことがない方で、あるいは何だろうな、担当はできるんだけど論文が受からないっていう人ね、いると思うんですよ。あるいは逆もあるかな。でも逆の人は受けないかな、でも担当実施どのくらいかっていうのは、これ瞬間的に聞いた瞬間分かるんでね、この人ってこのくらいしかできないとかできるってのは分かるんで、そこもあるでしょうね。担当どのくらいできてどうなのかなっていうところね、それも含めてやっていこうかなと思っているのがこのゼミでありますので、できれば来ていただきたいかなと思ってますね。そういう感じでやっていくっていうのがこのゼミの売りになりますので、はい、ゼミというか一応講座になってるけどゼミになってるのかな、数的にはそんなものになるんで、それが売りだって話になります、はい、ということになります。で全体はこれで終わりたいと思ってますので、あとは個別に応答したいと思っております。お疲れ様です。